こんにちは、佐藤ささらです。今回もウェブ主の楓さんに代わってお送りします。前回カメラの充電ができなく終わっていたのですが、一体どうなったのでしょうか。今回は2021年7月18日にキャンプ場から日光を回った様子をお送りいたします。相変わらず朝から優雅に焚き火をする楓さん、もう定番になりつつありますね。焚き火の後、撮影をしないままカフェハウストキさんまで走ってきました。トキさんは中禅寺湖の付け根あたりにあります。トキさんでカメラの充電をさせていただきました。本当にありがとうございました。でも相変わらずモバイルバッテリーで充電できないので、まずは予備のカメラで撮影しました。相変わらず明るさの設定をやり忘れて、この部分だけ明るさ補正をしています。いつものことなら何をしているんですかね、楓さんは。気を取り直して華厳の滝まで走っています。見た目は少しかけ離れていますが、華厳の滝に到着しました。上から華厳の滝を見てみました。さすがにこの滝はでかい。せっかくここまで来たので下まで行ってみることにしました。こういうところではまだ切符を切るのが現役なようです。下から見上げた方が壮大ですね。水しぶきがとても気持ちがいいです。華厳の滝を後にしていろは坂を下っていきます。いろは坂の下り動画はノーカット版を上げていますので、詳しくはそちらをご覧ください。ですが、いろは坂を降りてきました。ですが、まだ下り坂が続きますので、しばらくこのままご覧ください。
ちょうどお昼時なので食べていくことにしました。いろいろありましたが、黄身カツバーガーに惹かれて注文しました。ここのハンバーガーはとても美味しかったです。雰囲気も良かったし、また食べに行きたいと思います。お腹も満たされたので、日光に向かっていきます。しばらく走ってきて、すでに日光東照宮付近です。自転車置き場を聞いたところ、左に曲がって参道を突っ切るようです。数ヶ月ぶりの日光東照宮です。今回は時間に間に合ったため入れそうです。これが見ざる、言わざる、聞かざるってやつでしょうか。東照宮の象徴である陽明門だそうです。有名な眠り猫も見てきました。調べたところ国宝だったんですね。眠り猫をくぐり抜け奥宮に進んでいきます。空気が澄んでいて神聖な場所のようなところでした。拍子木が反響する鳴き龍も聞いてきました。最後におかり殿に行ってみました。このセミの声を聞くと、どうも夏の終わりな気がしますね。日光を後にして帰宅のために駅に向かいます。このキャンプももうすぐ終わりのようです。しばらくは駅までの景色をご覧ください。
いろ走ってきましたが、そろそろお別れのようです。最後にステーションホテルさんでお風呂に入ってきました。無事に東武日光駅に到着です。東武線の特急に乗って帰宅します。最後に下今市の駅です。前回行きにすれ違いで取り損ねた列車です。こんなところで見られるとは思いませんでした。SL 大樹も転車台にいました。以上となります。今回の旅はいかがだったでしょうか？今のところ残り2回分未編集分がありますので、また見ていただけると幸いです。ご視聴いただきありがとうございました。また次回お会いしましょう。